方点を中心として東に西に支線が走り、まさに交通の要衝となっていた。交通ばかりでなく、南満州の工業、経済、教育の中心地であり、人口は満州の都市の中でも筆頭のおよそ54万人だった。訪れる人も多く、駅前には旅館の客引きが待ち構えている。どの通りも活気に満ち溢れていた。大連に次ぐモダン都市とも言われた奉天は、大広場から放射状に伸びる通りも整然とした街並みも大連にそっくりだった。奉天の大和ホテルも華やかな佇まいを見せていた。道路は広々とし、並木も整備されて美しい。建物も近代的なものが多く、住むには快適な街だった。満鉄の運営を担う鉄道総局もここ奉天に置かれていた。奉天城は駅の東4キロ余りのところに位置する。かつて清王朝の都だった奉天は、周りを城壁で囲んだ城郭都市だった。この高さおよそ6メートルの城壁の中から奉天の町が始まった。城内の中央に清朝の宮殿であった故宮が立っていた。壁面の一つ一つにも当時の栄華が忍ばれる。故宮を中心に満州の人々の暮らす町のにぎわいが広がっていた。城外に出れば和食やそば、うどんの匂いが流れてくる日本人の町もあった。奉天名物泥棒市場。泥棒市場と言われたゆえんは、密輸入品や出どころのはっきりしない、またそれだけに珍しい品物が所狭しと並んでいたからだ。郊外には特産品の織物工場もあった。清朝の大祖ヌルハチの子、第二代皇帝本太子の墓、北陵もある。松の緑濃い森に朱塗りの楼閣など、目にも鮮やかな美しい景観は300年前の華麗さを彷彿とさせるものがあった。
線に乗り換えて西へ500キロ、聖徳へ向かう。ここには清朝の全盛期である18世紀当時の皇帝たちが築いた夏の離宮がある。別名熱火。温泉にも恵まれ、この地を流れる川が真冬でも凍らないところからこう呼ばれた。熱火安宮とも呼ばれた聖徳離宮は、広大な王宮庭園を持ち、完成するまでに87年の歳月を要したと伝えられている。この離宮を守護するかのように丘に立ち並ぶたくさんの寺院は、規模広大、華麗を極めて、その独特の喇嘛塔とともに東洋建築美術の極致と評された。船井寺には 22.8 メートルもある世界最大の木彫りの観音菩薩像が安置されていて、別名大仏寺とも呼ばれている。独特の仮面踊りも貴重な遺産だ。これらのラマ寺院は、清朝の皇帝たちが蒙古懐柔のためにラマを尊び建立した。離宮といい、ラマ寺院といい、絢爛たる清朝文化の交流を偲ぶ一貫の絵巻物である。宝殿に戻り、別の支線に乗り換え、今度は東南へ向かう。宝殿からおよそ260キロ、急行に乗ると5時間半で朝鮮との国境の町安東に着く。鴨緑江に面した木材の集散地として有名なこの安東は、南満州三大港の一つで、桜の名所としても有名だった。満州八景の第一位に選ばれ、桜の季節になるとこの国境の町に全満州から花見客が集まってくる光景は壮観であった。宝殿に引き返し、別の支線で東隣の武順へ。宝殿に来た人なら1時間10分で行ける武順を必ず訪れる。それは世界でも珍しい大規模な石炭の露天掘りがあるからだ。武順炭田は満州最大の炭田であり、東西16キロ、南北4キロ、埋蔵量10億トン。1年に300万トンを採炭しても、掘り尽くすのに300年もかかる東洋一の大炭鉱と言われた。一方、宝殿から本線の急行に乗って大連方面に1時間41分戻ると、鉄の都安山に着く。この辺りの山一帯が全て鉄鉱石の宝庫で、埋蔵量は4億5000万トンとも6億トンとも言われていた。還元媒法という独特の製法を用いて良質の鉄を作り、その過程でナフタリン、ベンゾール、コールタール、クレオソート、さらにコークスを作るためのガスも取れるので、一石何鳥にもなる。宝殿に戻ってアジアで一路新疆へ向かう。
33分、満州の首都新京である。大連からは 701.4 キロ、アジアでは8時間20分で着く。この駅もいくつかの支線の出発点となっているので、駅周辺はいつもにぎわっている。ここまで来るとロシア人の姿も目立ち始める。中部満州第一の経済都市として栄えた新京は、この辺りの特産品である大豆の大集散地で、豆の都とも呼ばれた。駅のホームで行われる大豆の積み替え作業も大掛かりなものだった。新京の人口はおよそ24万7千人。もちろん経済のみならず、昭和7年にここを満州の首都と定めて以来、政治の中心地でもあった。首都にふさわしい都市づくりの計画が立てられ、建設も進められた。新京駅から南に伸びるこの大道対外周辺は、一昔前までは荒れ野原だったが、この頃には高層ビルが立ち並び始めた。町全体が建設途上の新興都市としての景気と熱気に沸騰していた。古くからある町並みも活気に満ちて、新しい町並みとうまく共存していた。近代的設備の整った環境で、非常にモダンで文化的な生活をエンジョイしていた人々もいた。市民の憩いの場も多く作られた。例えばこの大道公園は、都市計画に基づいて最初にできた公園で、このあと次々にこのような公園が作られた。さらにさまざまなスポーツ施設も整備され、市民も盛んに利用していた。